元親は15歳で家督を継ぎ、土佐国を統一した。四国征服を目指し、隣国伊予讃岐阿波を次々と攻略した。豊臣秀吉の四国征伐で降伏し、土佐一国を領有した。長宗我部元親百箇条を定め、政治面で影響力を持った。秀吉の九州征伐、小田原征伐、文禄慶長の役に従軍した。元親は精力的な城郭建築を行い、戦国時代の城郭技術を発展させた。没後、この長宗我部森親が豊臣秀吉によって改易され、家名断絶となった。元親の武勇と知望は後世に伝えられ、多くの伝説となっている。